ケースケアの猪口です。本日はポルシェのマカンのサスペンション交換を行います。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。今回サスを交換する理由はどうしてですか？イオンとか出てるので、それで交換なんですけど、あ、そうなんですね。はい、わかりました。はい、じゃあよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。
もうすでにここからして長さが違うんですね。違います。